おひょ。どうも皆さんこんばんは、クイヒロです。さあアグラバーにやってまいりました。そしてこのね、魔法の絨毯のやつ一回俺触っちゃってですね、ボスは拝見したんですよ。なんかサソリだっけな、なんかそんな超でっかいやつが出てきたのを覚えてます。それにあって何かあったのか、絨毯に乗ってみようということで乗るとボスまで行くんだよね。でも瞬殺されました。見事に瞬殺されました。確かね、なんか魔法かなんかを使ってきてるような気がするんだよね。ただ攻略は一切知りません。さあだがレベル100の俺だよ。サソリじゃなかったね全然。あ、なんかでもちょっとヘビっぽい顔はしてるわ。そう、閉じ込められんだよな。いや俺これ本当に袖集めしてる時にさ来てさ、びっくりしちゃった。さあさあさあ、あーそうだ、魔法を封じられるんだ。そうそうそう、魔法を封じられるんだ。でなんかあいつが右の玉とか持ってるでしょ、あれをトレー叩くと思うんだよね。これが魔法を封じるやつだと思うんだよ。余裕かな、もしかして。おっと、今の避けたかったな。でこの弾をしっかりと殴っていって封印を解いて、おっ、隙がでも分かんねえな。よしよしよし、来た来た来た。でもう一つ、これしかとりあえずロックオンできねえからな。こいつなんて名前なんだろうな。なんだろう、怪力、怪力、怪力に見えてきた。怪力がコブラと子供を産んで、違うな、友達がいなさすぎた人間が怪力って通信交換しなきゃいけないじゃん。あ、こけたね、こけて殴れる。おー、余裕余裕余裕で、結局交換相手がコブラになっちゃって、コブラと交換した結果怪力が突出変化を成し遂げてこうなっちまったんだな。余裕すぎる、ちょっと待って、ごめん、みんなレベル上げすぎた。俺100なんだよ今。あ、なんかすげえ浮いてる浮いてる浮いてる、ヨガのポーズだ。怪力ヨガのポーズ、ヨガスタイル。待て待て、やばいやばいやばい。あ、魔法の粉を落とすってことは、ガチャガチャ落とすってことは、おそらく、待って待って、なんだ、すげえすげえすげえ、変わった技使ってくんな。これ割るのかな、もしかしたら。あ、割れねえ。なんかギミックあるはずだ。あ、雷当てるとか今。違うな。あ、今火だ。火の色してる。違うか。何かしら当てんだな。あれ、サンダーが使えなくなってるぞ。うわー、びっくりした。え、やろうか、違うか。あ、でもなんか食らってね、魔法を打つタイミングのみ食らわせることができるとか、そういう感じかな。お、うわ、なんか音がすげえな。意外と機械仕掛けの音するんだな。お前メカニックな感じ、もしかして。やべえ、やり方わかんねえ。とりあえずあの泡を叩くと、うん、 MP ボールが出てくる。ということはだ、やっぱりなんかギミックガラスだ。ドナルドは食らわせてねえか。あ、食らってる食らってる食らってる。あ、なになになに、魔法なら食らうよみたいな。あ、そうだそうだそうだ、絶対そうだ。うわ、グラビがでも消費激しいぜこれ。あ、とりあえず撃つか、もう一発いくんじゃねこれで。どうだ、よし来た。あー、オッケーオッケーオッケー、そういうことね。魔法当てまくって MP 回収して魔法当てまくって、そういうサイクルか。おいおいおい、いいね。うわ、ラグナロク入れてくれよかった、復帰が早いね。さあ次なんだ、窓魔法を封じられました。あ、それの繰り返しか。おい、お前それアースラの得意技じゃねえかお前。なんでお前がやってんだ、これ弾くか、もしかして。お、着地したよ、よしよしよし、いけるね。ケアルが一切使わずに勝てるかもしんない、もしかしたら。おいえ、ドナルドが使ってくれてたな、こい。あー、リフレクガード効かねえのか。俺リフレクガードさ全然使えたことないんだよね。あ、今でも一応弾いたね、ガードできてる。やべ、うわ、またアースラのお得意技。なんか俺体にさついてね、黒い弾が。おっと、危ね。ええー、まあ避けときゃいいか普通にな。あ、窓弾復活してるこいつ、縮小メガレードル。やっぱ MP 系落としてくれんだな。ほれほれほれ、あ、みんな死んでるわもう。やべえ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 、お、危ねえ。もう一丁、くそ。いやー、避ける方があるんだろうな、何かしら。しかし俺はレベルで勝ってるような気がするわ、悔しいわ。なんかほい、ちょっとこれ終わったらこいつの攻略を調べて名前もね、ちょっと 見ます。まあセフィロスの時はちょっとこれこう見ずにやっちゃってそのまま終わっちゃったんだけど、まあ次はね、次からは倒してからしっかりと攻略を見て、あ、こういう感じだったんだなっていうのをね見ていきたいと思う。てかどうなるのお前、死んでる的に3だから連発すんなよ。さあ無事に
やっまあ楽勝だったな。さすがにレベル100アルデオウーボンの俺は無敵だわ。なになになに、最後にお前コーラせけえぞ。あ、絨毯、お前最高だな。最後は魔法の絨毯がやってくれると。いや、しかしそっから中に強敵なハードレスが散らばってんのやばいな。もしかしたらそれぞれマップに一人ずつ、一体ずついいのかな。とりあえずこれでセフィロス、ゼアンテツ剣、アンセムロボット10。おっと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 、なんか凄まじい、まだまだ取り逃しがあるようだな。アンセムロボット今いくつ目だ。0123456789101112まであり、そうなんとなくだけどね。でさっきのやつはこれ名前載ってっか、もしかしたらインビジブル、あ違いました、アークベヒも違うね。一個だけねハテナのやつがあったんだよね、どっかに。でもそれは名前わかんねえから、あれか、見つけるのも大変だな。よし、じゃあちょっと攻略サイト行く前に、アビリティ、アビリティでなんか手に入ったよね今ね。なんだろう、斬鉄剣、弱い敵であれば一撃倒すことができる。コンビフィニッシュアド 30% の確率で出す。あー、その前にやっちゃうねこれね。ちょっと一応今コンボを最後まで敵当てなくても出るようになってるんですよ。そういうスキルがあるからね、アビリティがあるから。まあ出るのはちょっと大変だな。コンボの数が多すぎて出すまでが大変だ。 30% でしょ。あー、ちょっと難しいな。斬鉄剣やりたい。お、これだこれだこれだ。ちょっと見にくいな。うわー、どうしよう。あー、できないか。外で振り回した方がいいな。斬鉄剣すげえ。でもこれは一回アビリティでコンボプラスを全部切った方がいいな。コンボプラス切って、まあ2個だけ切っときゃいいか。で、わあすげえ。こういうのあるんだ今。今ってさもキングダムハーツを昔からやってたからの発言だけど、俺一度もやってないから。あーでもこいつらにやるのはちょっと無理くせえな。まず弱い敵ってどういうレベルだ、こいつら弱い敵なのかな。まずこのボスがどんなレベル帯で挑めたかすら俺知らねえから。でもちょっと使い勝手悪いね、コンボのさ最後にしか出ないから。うん、ゴリ押し、ゴリゴリゴリ拾いになっちまった。よし、じゃあちょっと攻略サイト見に行こうか。はい、今見てきました、出ました、カートサージっていう敵らしいですね。出現条件は帰り救出後、アグラバナラジーの絵で魔法の絨毯に話しかけると戦闘可能ということです。ロボットのような姿で巨大な極剣を使い戦う、サイレスで味方全員の魔法を封じ込めてくるパターンと、リフレクトで魔法以外のダメージをゼロにするパターンがあった。ああそういうことね。サイレンスパターンでは両手の弾、リフレクトパターンではバリアの HP をゼロにすれば本体へと攻撃が可能になる。おお、じゃあまあなんだかだけど俺のなんだろう、初見での考察というか攻略法あったっぽいね。いや気持ちいいねやっぱね。ちょっとレベルが高すぎて、俺のね余裕がありすぎて考える時間がめちゃくちゃあるんだよ。いつもは結構俺慌てちゃうんだよね、強い手取った時って。慌てて何も考えられなくなってゴリゴリに殴って死ぬっていうパターンが多いんだよな。でもなんとなくいけたね。ああとおすすめの撃破法が書いてある。サイレスパターンを抜けてラグナロクを2発ほど撃つ。リフレクトパターンの時ムーシュを使う。あ、ムーシュ使ってなかった、今から使おう。ムーシュっていうね、あの山寺浩一さんが担当また声優をしている召喚獣がいるんですよ。俺確かこれ動画でね使ってなかった気がするんだよね、今まで1回も。で動画外で3回ぐらい使いました、あんま強くね。なんかね俺の多分レベルが上がりすぎて召喚獣より自分の殴りの方が強く感じちゃってるんだろうね。これこれこれ、でけえドラゴンかと思ったらさクソ散ってんだよ。でこれ三角押すと常に火を吐き続けるっていうね、まあ要はファイヤーの超連射型みたいな。こうやって見ると一見強そうに見えるけども、殴る、あでも強えな、強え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 。あーいいね。すげえ気持ちいい。こういうやつ、こういうやつ、これいい。シューティングゲームだよキングダムハーツだよ、シューティングゲームだ。あとね殴られると止まっちゃうから、そこだけはちょっと厄介だね。あーやっぱ魔法っぽいんだね、こいつもう火を蓄えまくってるわ。そろそろお別れかな、ムーシュ。こんな感じ、ムーシュ。ジーニーのちょっと、ジーニーはもうちょっとハンサムな感じが出てるんだな。でも、てか、山ちゃんほんとすげえね。ジャーナー全然出ねえもん。
全然出ない、あんな、なんかちょっと低くてでも聞こえやすくてガラガラしてる声、キャーなーそんな感じ。よし、ちょっと今日の動画は短いか、まあ12分、まあ裏ボスだしタイトルにねつけたいんだよな俺もね、裏ボスカートサージ楽々撃破みたいなさ。あー、ということで今日はまあここら辺でおさらばいたしたいと思います。では次回もよろしくご視聴ありがとうございました。バイバイ。